改めまして、今ご紹介いただきましたサンドグループ名古屋の代表でなごみ相続サポートセンターの山田と申します。よろしくお願いいたします。結構何回か来られている方もいらっしゃるので慣れてきましたね。初めての方もいらっしゃいますけど、改めてよろしくお願いします。今日はですね、就活セミナー、相続発生後必要な手続きとスケジューリングのコツということで、私の方からですね、大体90分間、間に休憩挟みながら90分間ですね、お話をしていこうかなと思います。今日はちょっと人数が少なくて寂しいですけどね、天気がいいので、もしかして紅葉がいいでも行っちゃったのかなっていう感じなんですけれども、ということで今日は天気が良くて、ちょっとだけ暖かい中ですね、就活セミナー来ていただいた皆さんには、ぜひですね、今日1つでも2つでもお役に立つことを持ち帰っていただいてですね、ご自身の就活に生かしていただければ幸いだなというふうに思います。でですね、お手元に資料がたくさんごちゃごちゃあるかなと思うんですけれども、このお話の中で使っていきますのは横長のレジュメですね。分厚い、ちょっと形が私の方と違って申し訳ないんですけど、相続発生後必要な手続きとスケジューリングのコツって書いてある持ち消し止めの資料ですね。セミナーの中では、お話の中ではこれだけ使っていきますので、お手元にこれだけ置いといていただいて、あとの資料はですね、ちょっと横の方に避けといていただくとごちゃごちゃしなくていいかなと思います。はい、じゃあですね、最初に自己紹介ですね、簡単にさせていただきます。もう知ってるよっていう方、ありがとうございますなんですけれども、初めての方もいらっしゃいますので、サンドグループもしもの窓口の代表で行政書士をしています。で、このサンドグループとかもしもの窓口って何なんだっていうことなんですけれども、我々相続の専門家のチームを組んで運営をしています。相続が起きた後というのは、もう困るっていうのはそれぞれ困るところがみんな違うわけですね。例えば税金がいっぱいかかって困るよっていう方もいらっしゃれば、例えば相続人同士で喧嘩になっちゃって困るよなんていう方もいらっしゃれば、あとは平日のお昼に銀行さんとかに行かなきゃいけなくて手続きがなかなか進まなくて困っちゃうよっていう方もいらっしゃれば、難しい手続き自分でできないので困っちゃうよとかですね、いろんなお悩みの方がいらっしゃるわけですね。ご相続っていうと、例えばですね、これ覚えなくていいんですけれども、不動産の名義変更は司法書士さんとかですね、税金の申告は税理士さんとか、それぞれいろんな専門家がいろんな専門分野が思ってまして、そこにまたがっているのが相続という分野です。なので我々はそれを皆さんにじゃあこれは司法書士だからこっち行ってくださいとか、これは弁護士だからこっち行ってくださいではなくって、こちらの方のチームにご相談もいただきましたらトータルでサポートさせていただきますよという